こいを制するベース餌巨鯉2ですね。コーヒー重視焼け相性抜群の黄土井ベース餌。伝統ができ着底後の崩壊が早い。角濁りが巨鯉の警戒心を解く。発酵素材と発酵菌配合。こんな感じですね。じゃあこれで釣ってきます。着式がポイント高いですよね。4対1ですから、これたっぷりこれで4ね。4対はい、水が4対1だからもう一番下の線までね。はい、じゃあこれで作ってきます。はい、じゃあちょっと匂い嗅いできますね。ちょっと酸味を感じますかね。そんなめちゃめちゃ臭い匂いじゃないですね。まあ星2つぐらいですかね。今日はね、トラボーイさんがこの前ね、ウブチャンネルって団子を投げるときにね、叫んでくれたんでね、このアンサー動画で、トラボーイさん、食わせ餌つけないんですよね。なので、この食わせ餌をつける部分もこれ入れちゃいます。こうね、食わせなしで釣ってきます。あ、上からかかってるから、すれがかりだ。すれがかりですね。がっつりお口でんじゃなくて、すれがかりです。はい、ゼロスタートのちょうど60センチジャストですね。はい、60センチジャストな声が釣れました。ちょっと夜釣りになっちゃいましたけどね。